吉田さん、私のね、FX の弟子でね、姑息な稼ぎ方をしてる人がいるんですよ。まあ、この稼ぎ方を私が教えたんですけども、それは何かっていうと、FX のトレードはデモトレードしかまだしてないんですよ。勉強中なんで。ただし、FX の口座開設はもうね、慣れてるんですよ。ね。もうお分かりですよね。セルフバックで FX の口座開設をするサポートを半年間かけてするというね、そういうふうなカリキュラム作って、で、何人かの方がそこに参加してるんですよね。で、大体ね、10社前後を、この、口座を作って、入金して、トレードを何回かして、で、セルフバック報酬もらうみたいなパターンなんですよね。そうするとね、今でも10社選ぶと、20万近くになるんですよ。で、DMM なんて今4万5000とか出してますからね。で、DMM を中心に FX の口座開設をして、入金を5万とか10万して、で、トレードを何回かして、で、入金した5万、10万とかを全部こう抜き出していってですね。で、10社ぐらいあると、全部に同時にやるとお金がかかっちゃうんで、こっちに5万入れて、こっちがもう取引終わって、セルフバック条件を満たしたらこっちの口座にそのお金を入れ替えてみたいな感じで、こう綱渡りみたいにこうやっていくんですよね。で、大体、報酬の振り込みっていうのが、2ヶ月先とか3ヶ月先なんで、そうなるとそこの振り込まれた報酬で新しい口座開設の入金をして取引してみたいな感じで、半年かかりでこれをやるんですよね。で、そしてですね、大体セルフバックで FX の口座開設で20万前後を手にすると、1人当たり出来高で3万とか5万くださいみたいな契約をしてるらしいんですよ。だから10人に対してこれをやると、半年で30万とか50万っていう報酬が転がり込んでくるんですよね。で、これ全部入金が終わった後の振り込みなんで、信頼関係もできながら、で、このモデルができると、次の募集をね、毎月できるわけですよ。毎月すると今度は最初に10人ぐらい募集しても次の月には同じカリキュラムでまた10人募集するみたいな感じでこうね、延べで年間で100人とか生徒が持ってるんですよね。まあその今第1弾と第2弾をやってるところなんですけども、だからまだ100人には行ってないですけども、なんかね、順調に行ってるみたいなんですよ。これな、私もね、以前やったことがあったんですけども、そんな人数多くなかったんですけど、今回はね、私のサポートで大々的にやってると結構稼げてるなってところですよね。で、誰一人 FX でトレードしてないんですよ。デモトレードとちょっとお試しトレードちょっとするぐらいでね。で、本格的にトレードしてるわけでもなければ、テクニカルを学んでるわけでもないのに、ちゃんと報酬が出てるというね。みんなして。すごいでしょ、これ。姑息な稼ぎ方っていうふうに私はね、名付けてるんですけども。だから大々的に成立することはないんですけども、FX に興味がある方はこうね、たまに集めて、まずは元金作りましょうみたいな感じで呼びかけて、で、その方のコンサルを紹介するみたいなことをしていってね。姑息な稼ぎ方だからね、考えればできるんですよ。こうやって今の世の中仕組みを使ったら考えればね、うん、でその中の誰かが実際に FX に興味を持ったら私のオリガルヒに来ればいいんじゃないのっていう風なね、2段構え3段構えになってるというね、そんなせこい稼ぎ方、一番せこいのは俺だったみたいな感じでございますね。じゃあお疲れ様でした。